皆さんこんにちは、ママでーす。この前いろいろハンドスピナーを紹介したんですけど、面白いハンドスピナーを5つ選んでみたんで、私のおすすめとして紹介させていただきます。まず1つ目、はるきくんからおすすめされたんですけど、ハンドスピナーに見えないですけど、こちら実は回るんです。回り方がすごいスムーズに回るんで、回しててすごく楽しいです。しかもこれ、前紹介した時に視聴者さんから教えていただいたんですけど、ここが外れるんですよね。で、こちら、なんと、こちらだけで、コマとして回るそうです。私はハンドスピナーが好きなんで、これコマだけとして回すことは少ないと思うんですけど、一番気に入っております。次、最近パパに買ってあげた、こちら、観覧車スピナー。2回目ハンドスピナーを紹介した時に、こちらを紹介させていただきました。持って回してもすごく回しやすいですし、重みがあるんで、結構長く回ります。他のハンドスピナーと比べると長くは回らないんですけど、私気に入ってたのにこちらゴリラに取られてしまいました。これもコレクションとしてはすごくいいと思うんでおすすめです。最近買った3つのハンドスピナー、こちら。私ハリーポッターが好きなんで、金のスニッチっていう言葉に惹かれて買ってみました。回してるとまるでスニッチが飛んでるみたいです。すごく羽が細いんで回しやすいですし、3つ同時に回したりするときにこういう薄い羽の分は指に当たらないんで回しやすいです。次にこちら、すごくちっちゃいんですけど、こちらもハンドスピナーです。一瞬部品に見えますよね。こちらなんか真ん中のここのね、パーツを外したらなんかこういうのが出てきそうですけど、こちらだけで自立したハンドスピナーなんです。これは何個も買ってここに噛み合わせて回すと同時に何個も回すことができるんです。で、2つ買ったんですけど、1個ティーンに上げてしまいました。最後に今一番のお気に入りのこちら、 Amazon で丸いとか四角いとかいうキーワードを入れてハンドスピナーって検索するとこういうのが出てきます。黒、赤、青、3箇所持ってそれぞれ回すことができます。これは机に置いて回すこともできます。すごく重くて落とすとね怖いんで注意が必要です。というわけで今日は新たに買ったハンドスピナーと、私が一番おすすめだと思うハンドスピナー5つを紹介しました。概要欄に Amazon の詳細貼っとくんで、気になる方は見てみてください。それではまた次の動画でお会いしましょう。バイバイ。